ては矢野さん、おはようございます。おはようございます。やってまいりました、メガコンコルド1020カリア店。早速ですが、コミノルです。はい、ありがとうございます。お題の方、今回のお題はこちら、ババン、メガコンカリアの歌を作ってこびろと、歌物でございますね。ありがとうございます。もうだいぶね、曲も増えてきて、そろそろね、ライブなんかもやろうかなと思ってるんですけど、実はね、今回初めてじゃないんですよ、ここで歌作るの。以前ね、データがぶっ飛んだっていうのを紹介したんですけど、その時にもね、一回作らせてもらってて、見事ね、データぶっ飛んでくれたおかげで、水に流れたというわけで、ある意味リベンジ会でございます。というわけで、今回はメガコンカリアの歌を作れ。もうできた、もうできた。いい、お願いします。メガコン、メガコン、コンネ、あんたコンネ、はいはい、メガコンに今日もコンネ、はいはい、1020、10月20日にコンネ、はい。ダメ？ダメ。めちゃ、こう、即興というか。全部即興よ。もう少し、もう少し手が込んだ。手が込ん？手が込ん。メガコンで手が込ん？わかった。カリアってけど難しいよね。なんかこうメガコンの歌ならこう、まあわかるやん、エガちゃんがいるよとか。そうですね、イメージキャラクターのアイちゃんっていうなんかウサギのキャラクターがいるんだけど、そういうとこ絡めていける。一応さ、こうメガコンカリアからの依頼なわけやん。そうですね、だカリア、カリア感も出さないといけない。カリア感も出さないかんわけやん。そメガコンっていうのも簡単なわけよ、メガコンっていう観点だけで言うとね。けどそのカリア感、カリア感をね、ちょっとね出して、あ、これいいな、カリア感絶対入れよう。じゃそんな感じでやっていきます。イエーゲット。お給料いくらですか？1万です。1万円。はい、わかりました。じゃあ1万ゲット目指してやっていきます。ブンブン。まあいろいろね、ネタを拾っていきましょうと。だからここはあれかな、カリアさんは代行の目標より下回る、したところでもあるやんね。ああ、そうっすね。コビドルでしかこ、あれ、曲作ったのあれでしたっけ、豊田インターでしたっけ、豊田インターでしたっけ、ここでしたっけ。多分ここじゃない、この作り的にそうだと思うけどね。だって俺サインをずっと見よったもん。あ、記憶がある。で本当になんかいろいろメガコンさん東海愛知来るときは毎回ね、いろんな、まあ、ブレイズとか、345とか、カリア、豊田インターとかいろいろ呼んでもらうんだけど、本当に店によって様々で、例えば吉浜345ソロ線のところとかはファボだけど、ここは朝日だったりとか、まあ、こことかはもう休憩所もあるし、結構美人は足湯あるけん、マジマジすごくね。はあ、はこんなんあるんだ。靴下を履いたままご利用できます。わっ、あーで今これも合ってるんだ。 Wi-Fi 繋いだら漫画が読み放題になるやつ。あーすごい、ちょっとチェックしよっか、何があるかね。めっちゃいろいろあるわ。ただヌードのグラビアがありそうなのが
週刊朝日芸能ぐらいかな。まあ週刊プロレスもあるし、ファッション誌もあるし、漫画は読めます。いろいろすごいね。結果これのスイッチがうまくわからなくて、足が温まったかって言われたら温まってはないんだけど、まあそんなけど、これは初めてやね。これやっぱね、愛知といえば今レゴランド、あすごい、もうレゴで QR コードすごくない。レゴコンガールズ一押し景品コーナー、うん、アイコスケースがある。おお、ちょっと欲しい。おお、ちょっと欲しい。ちょっといいな。何枚なんだろう。4950。20スロー165枚。いや高いやろマジ感覚わからんくなるよね。あ、200枚かってさ、ワンビッグで買えるんだって思うけどさ、よくよく考えたら4000やけんね。恐ろしいわ。あ、やっぱここじゃないかな。なんか違う。だってカフェコーナー向こうやったもんね。そうですね。わからんもん。どこだったっけ。じゃあ違うね。ごめんなさい。一回歌を作ろうとしたとこじゃないわ。まだ別んとこだわ。間違えた。むずい。メガコンむずい。わからんくなる。メガコン。カリア。このね。芸能人のサイン、これ見ていきたいんですけど、パチ屋あるある、すぐ AV 女優呼ぶ、これね。みひろは来すぎやろ、ちょっとみひろめっちゃ来るやん。エジさんもすでに4回目。磯丸くんとかも来ててね。 C くんも来てる。今もみひろがまた来て、まあ、こんなね、サインがめっちゃある。メガコカリア来てますけど、まあまあね、毎月ね多分2店舗ぐらいメガコン行かせてもらってるんだけど、どこかどこかもう分からんのよ。似てる作りが。カリアって言われてもね、もうね、名前をカリっていじるぐらいしか俺はもう出てこんわカフェの位置で豊田インターとの違いが分かったけどね足湯あったぐらいだわ唯一発見は。もうね、円形もあるし、どこも似たようなラインナップだし、まあかれこれ1時間ちょいぐらい、1時間2時間ぐらい歩き回っていろいろネタ探したけどね、なかなか出てこん。これはある意味もうこれだから、やっぱ歌をここで完成させるわけじゃないんで、やっぱ戻ってマスタリングしないといけないんで、っていうかもうね、音を取って声入れて、まあ歌詞を完成させてっていうところなんだけど、ここでもうできることがないわ。まあだから一応完成は完成です。はい、エアルさんお疲れ様でした。はい、では第一のミッションギャラです。ありがとうございます。あ、歌の完成はまた戻ってからということなんですけど、まあちょっと頑張って作っていきます。はい、なんか今回からあれらしいやん、視聴者の人が送ってくれたネタらしいやん。ネタがつきましてね視聴者の方から、集まったお題を第二のミッションに今回していきたいと思うんで、はい、選ばさせていただきました。これはだから誰がっていうのが分かるんよね。分かるようにはなってます。
誰どの人がしてくれた、はい、まあツイッターのアカウントなり、まあ、メールアドレスなりで、そうですね、名前が分かる、取れんかったらブロックするわそいつ。真ん中、はい、というわけで今回の第2のミッションのお題はこちら。出たー、天宮監督を出現させろ。ガロやね、ガロのプレミアやね、ビクやな、ビクしかないわな。しかもねこれね難しいのが、あの天宮監督系のプレミアって通常しかないわけよ。だから、ね、連させればどうにかなる問題でもないしってところではあるね。というわけで、天宮監督を出現させろのお題をくださった方にはお金を貸してください。 T シャツかな、はい、だと思います、プレゼント、はい、何かしら送る、送られる。というわけでね、今回から、まあ、これからコビドルのミッション、視聴者の、ね、方からの、まあ、第一のミッションもそうだし第二のミッションも、視聴者の方から、まあ、あのうち行くスタッフではもうあのネタが出てきませんのでね、皆様からのお便りをお待ちしております。というわけでやっていきましょう、視聴者参加ミッション第1発目、それ以来ね天宮監督を出現させろ、やっていきます。というわけで第2のミッション、天宮監督を出現させろと、通常からしか出ないはず。キックはね一回打ったけどね、ステップはね時短突破型やんね、やけどね。アメメヤ監督って気づかんかったらダメやろ。ダメっすね。気づくわ、さすがに気づくわ。とりあえずね、当たりを引いて出玉を作って試行回数を増やすことが大事だと思います。うわぁ、衝撃やつ。監督ほら、89回転投資が4000円、まあ、とりあえずまあ当たることがね大事だから、まあ、とりあえず当てようよ。ストレートで一番解けることはなくてよかった。通常やけん、ここは99分の1や、今回で100分の1ってまあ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 じゃない。噂をすればサクッと、おお、賛成ボタンやった今。監督っていうかプレミア出るなら101回転。
わかるよ。うまいうまいまあまあ無理やねはおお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 しかも3じゃん16ラウンドだ素直な気持ちっていいた山宮監督一向に出らんぜっていうかまずキャラ系に発展せんさあ応募してくれた人がな賛成のプレミアやったらな早々にクリアやったんやけどなネロさん、誠に残念ながらお時間がまあまあ当たっとった時間の方が長いけど普通に出たわ、3500発出たわ全然嬉しくないくそ、失敗はい、ネロさんお疲れ様でした残念ながら第2のミッションは失敗と通常回してないからなほとんどそうですよね半々ベンスタポ中の方が多分長かったんじゃないかなまあまあまあ思ったより時短で引き戻すけん初回のね 50回転の突破率、ね、そうそう突破率がめちゃ高かったけん最初はねよしよしこれで出玉ストレートで飲まれるのはないわって思いながら打っちゃったけど途中からいやもういっちゃけどみたいな通常回さな出るもも出らんやんと思いながらねなかなか普通に勝った普通に勝ったっていうか普通に出玉がうますぎましたねプレミアにしとけやおとなしくなんで雨宮監督つったんや賛成マークにしとけや出たけんそれやったら今日まあまあ終わったことを言ってもしょうがないのでまあ歌の方はしっかり頑張って完成させていきますはいというわけでメガゴンカリアの歌が、メガゴンカリアの歌まあ聞いてもらったと思うんですけどというか、まあ、一緒にいる時にね、歌の確認のデータが入って、歌の確認、歌の確認の動画、まあね酔っ払って二人でケラケラ言いながら、前ねちょうどいいタイミングで見ちゃったんだよね、上がってたからね、気持ちよく酔っ払って家帰ってって時に待って流してしまって。そうそうなんやこれってなっちゃったんですけど、まあとりあえずじゃあ V 振りからやります。はい、それでは聞いてください。カーリカリカリ、どうぞ。ケリケリケリ、メガゴンカリアです。仙台規模のでっかいホールが千客万来千着で万歳やってきました。初回はホールの稼働のため今回は家族を養うマネ、お昼はやっぱりきしめんだれ、カリアの駅前つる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 きしめんうまいです。
度なしに絡む息子につるっと跳ねたらめっちゃ熱いけ慌てずに味わってひつまぶしランチ1杯目はマックスのままで2杯目は薬も入れて3杯目はだしをかけてお茶漬けでどうぞプリプリプリ漬物おいしいな昨日負けた金で食えたかにや涙だけど借りはバニラきっと倍返しガリガリガリメガコンカリアですといういわゆるあれっすねおふざけサイドですいいよねダサさがDV のこの電気グルーヴ感というかいいよね来るよね来るよねまあ今回何言ってるか分かんないんであ、ほんと、うん、ごにょごにょ、まあ、俺はもう聞き取れないわけあ聞き取れなかったひつまぶしとポリポリは聞こえた、うん、あと1杯目はそのままではひつまぶしの食べ方を言ってるところ でその後ポリポリってくるからいやきしめんひつまぶしポリポリ言わんやろと思ったらまさかの漬物推しやん最後の最後でそのひつまぶしランチの本当に最後の部分やんそう完璧やん完璧ではないしメガコンどこ行ったんだよ最初だけひつまぶしの歌やったよまあまあ一番ひつまぶしタイトルひつまぶしの歌にしようかいやいやいやダメダメだ毎回そのロック調というかミクスチャーっぽいとかハードコアっぽいのにするとやっぱ弾いてくれる人 も今いますしまあバラードだと歌ってみてくれる人もいますし今回はねもうご当地バージョン あるからはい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 だからシストーリーみたいな矢野さんここに来てくださいよみたいなのをだからそれで決めんご当地バージョン選手権で優秀な作品の県に行きますみたいなのいいかも、ね、連動企画いいかもしれないそういう地元に置き換えて歌ってみたみたいなねそうよ替え歌で、ね、島広島カープですあーそうそうそういいねいいねいいねじゃあ例えばじゃあ福岡だったらどんな感じになるかなつるつるつるラーメン美味しいなから始まって博多の山笠めっちゃやばいけん神社の周りをめっちゃ走るけん俺もう行ったけんなら歌えるけんああそうちょっとちょうだいじゃあ愛知県愛知いや愛知県よバレびっくりしたバレた手羽手羽手羽山ちゃん美味しいなじゃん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 泊まるのいつも名機だから近くに5軒ぐらいはあるけどその中でも山ちゃんは胡椒が効きすぎ1本目はまずそのままで2本目もまずそのまま大阪なんでやねん大阪なんでやじゃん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 ドブみたいな道頓堀の近くにそびえるツルトンタン器がマジででかくて冷房を効きすぎ1本目のエビはそのまま2本目のエビもそのまま3本目のエビもそのままカゴに閉じ込めてピチピチピチ命のありがたみ生でエビ出るからねツルトンタンの鍋はね宮崎ザキ宮崎キャバクラ行きたいな声多いからね一番ハマったところにそうそう次インジャゴで、はい、そこ開催しますいい、ね、インジャゴを開催して、うん、開催してその人にステージで歌ってもらうっていう応募こねえ俺が歌うけ完成形を歌うけだから狭い方が面白いのかもしれんねまあねだから何々県じゃなくて何々県のもう何々市ですみたいなでそこでもう駅前のわらわらで40人貸し切りみたいな全然できる全然できるそういうそれでもあるよね、うん、全然いいねだからもう絶対やろう来ないだろうなっていうエリアの人ほど頑張ってほしいよねそうだね宮崎宮崎大星郎キャバクラ行きたいだけやそれは単純に